お母さん、今日、学校が早引きになったんだ。私の名前は水江、48歳。2つ年上の夫と高校生の娘との3人暮らし。職業はメーカーの営業事務だ。ある日の午後、仕事中に娘のさやかから LINE でメッセージを受け取った。それは台風が迫っていたある9月の水曜日だった。その日の朝の予報では直撃は免れると言っていたが、文字通りどういう風の吹き回しか台風は急に進路を変えて、私たちの住む県をめがけて突進するように勢いよく近づいてきたのだった。私は娘の LINE に返信した。やっぱりそうなんだね。心配していたところだったんだ。お母さんの会社でもさっき早退の許可が出たから今から家に向かうよ。そう返信するや否や、私は荷物をまとめて会社を出た。こんな時は電車も混むし、さっさと帰るに限る。同僚たちの中にはまだ仕事をしている人もいるが、あと1時間もすれば雨が降り出し、きっとずぶ濡れになってしまうだろう。駅に向かって歩いている間、在宅ワークで家にいる夫に電話をかけた。こんな時、もし反対に夫がオフィスに出勤している日だったら、夫は電話に出るなり、仕事中に電話してくるなと怒鳴ってくるだろう。そういう亭主関白な夫だ。在宅ワークをしていても、たまたま機嫌が悪ければ、なんだよ、こっちは忙しいんだと怒って電話に出てくる。もうそんな夫の反応には慣れっこの私だったが、やはり毎回もっと普通に電話に出られないものかとため息が出る。夫は電話には出なかった。会議中なのかもしれないと思い、私は大して気にも留めなかった。ところが駅に着いた頃、カバンの中で LINE の着信音が鳴った。スマホを取り出してみると、お母さん、お父さんには連絡した?と、さやか。私はそのまま音声通話のボタンを押した。さやか、お母さんよ。さっき会社を出たところ。どうしたの?さやかは少し不安そうな声で言った。今日、お父さんは在宅ワークだって言ってたよね。うん、そうだね。私はそう言いながら、駅の改札を通り、目で素早く電車の時刻を確認した。電話したんだけど、出ないんだよね。お母さんもさっき電話したけど、出なかったよ。会議中なんじゃないかな。そうか。相変わらず不安そうな娘の声。娘のさやかは、やたらと勘がいい。特に悪い予感は当たる。今朝も台風の直撃は免れそうですと言っている県のニュースの最中に、娘はどうかななどと言っていた。お母さんはこれから電車に乗るから、お父さんにはメッセージ書いておくからね。さやかも気をつけて。私はそう言って電話を切った。私の家は電車に揺られて1時間強の片田舎にある一軒家だ。夫が趣味で車を2台も持っているので、駐車場の安い土地を探したら、高層ビルが1軒もないような田舎まで来てしまった。コロナ禍の前は、私も夫も1時間以上かけて通勤していたが、外出自粛の期間に夫の職場はスマートワーキング制度を導入し、今もそれは続いていて、週に2度しか通勤していない。一方、私の職場は遅れていて、紙の書類をやり取りすることが多く、事務の私は結果的にまだまだ毎日電車に揺られて通勤している。電車に乗って20分ほど経った頃、私の携帯がブルブルと震えた。さやかからの電話だった。私が電車に乗っていると知っているのに、メッセージではなく、電話をしてくるとは何かあったのに違いない。私は周りの目を気にしながら、
電話に出た。もしもしと私が言うより早く、お母さん大変とさやかが叫んだ。どうしたの？明らかに動揺しているさやかの声に私も驚きながら小声で言った。うちが火事。電話の向こうでさやかが叫んだ。火事？嘘でしょ？本当だよ。お母さん、どうしよう。お父さんまだ電話に出ない。まだ中にいるのかも。私は顔から血の気が引いていくのを感じた。反対に心臓はバクバクとなっている。私は深呼吸をしてやっとの思いで声を出した。さやか、落ち着いて聞いて。消防車を呼ぶの。今すぐによ。119番よ。わかったわね。それからお隣の山田さんのところへ行って助けてもらいなさい。お母さんもなるべく急いで行くから。消防車はもう来てる。今から山田さんのところへ行くよ。しゃくり上げながらさやかが言っているのが聞こえた。わかったわ。よかった。何かあったら山田さんの言うことを聞きなさい。わかった。さやかとの電話を切った後、私は混乱した頭でいろいろなことを考えた。夫はもしかしたら家から逃げ遅れたのでは。しかし昼間のことだ。もし仕事中だったのだとしたら、火が出ていることに最初に気がつくのは夫のはずだ。火元は他の家で風で飛び火したのだろうか。その時、スマホが鳴った。LINE にメッセージが届いたのだ。なんと、それは夫からだった。なんかよ。一瞬、私は目を疑った。火事で燃えた家で在宅ワークをしているはずの夫が書いているとは思えない。今どこ？と返信すると、どこって家だよ。会議中だから出れなかったんだよ。と帰ってきた。私はこめかみを押さえた。合点がいかなかった。さっき電話をしてきたさやかが嘘をついているとは思えない。私は急いで隣の山田さんにメッセージを書いた。娘がお邪魔したと思います。ご迷惑おかけしております。私もあと30分ほどで参りますので。山田さんは人のいいおばさまで専業主婦だ。さやかは小さい頃からよく可愛がってもらった。山田さんからはすぐに返信が来た。とんでもありません。さやかちゃんは大丈夫です。私たちも一応外に避難しています。私は確信した。夫は嘘をついている。そしてその理由はおそらく。私は今度は夫にメッセージを書いた。台風が来てるでしょ。私、どうしても持ち帰れない仕事があって、今晩はタクシーも捕まらないと思うし、会社の近くのホテルに泊まるかも。しばらく経った後、夫から返信。わかった。心配するな。なんとわかりやすい男だろう。普段なら、ふざけるな。夕飯を俺に作れってことか？などと嫌味を書いてくるだろう。今晩は私が帰ってこない方が夫にとって都合がいいのだ。心配するななどという頼もしいセリフはもう何年も夫の口から出ていない。私はさらにメッセージを続けた。さやかもさっき電話があって友達の山本さんの家に泊まるって。山本さん家高校の近くだから。夫はそうかわかったと短く返してきた。もっともらしくごめんねカップラーメンでも食べてと書いたら、ああそうすればとご丁寧に返信があった。私はその後急いでさやかに、お父さんと連絡がついたよ。無事だから大丈夫。さやかはお父さんには連絡しないで。詳しくは帰ったら話すから。とメッセージを打った。さやかからは OK とだけ返信があった。その30分後、私は黒焦げになった我が家を雨が降る中、呆然と眺めていた。そこへ
傘をさしたさやかがやってきて、私たちは2人で隣の山田さんの家へ行った。さやか、びっくりしたね。私は山田さん宅の玄関で煙の匂いがついたさやかの髪を優しく撫でながら言った。本当にびっくりしたよ。お父さんは？とさやか。私が答える前に、あらあらあら、水江さん、よく帰ってきてくれた。はい、まずはこれで拭いて。と山田さんが中から出てきてタオルを差し出してくれた。本当にすみません。ご迷惑をおかけして。私が頭を下げると、とんでもない。困った時はお互い様よ。今晩はうちに泊まっていきなさい。ご主人はいつ帰ってくるの？私はさやかの視線を横顔に感じながら笑顔を作って山田さんに言った。主人はホテルに宿泊しますので大丈夫です。ありがとうございます。あら、そうなのね。わかったわ。この台風ですものね。帰ってくるのも一苦労よね。さあ、どうぞこちらへ。山田さんはそう言って私たち親子を客間に通してくれた。客間で二人きりになった瞬間、さやかが聞いてきた。お母さん、お父さんが泊まってるのはどこのホテル？私はさやかの肩に手を置き、その目をまっすぐ見ていった。さやか、驚かないでね。お父さんがどこにいるかはお母さんも本当はわからないの。だけど一つだけ確実なことがある。今日お父さんは在宅ワークって嘘をついて別のところにいたの。この LINE を見て。私は夫との今日のやりとりをさやかに見せた。まだ未成年のさやかにどのように伝えようか迷ったが、考えた挙句、私は事実をそのままさやかに伝えようと心に決めていた。メッセージを読んだ瞬間、頭のいいさやかはすぐに事情を飲み込んだようだ。私の目をまっすぐ見ていった。お父さん、浮気してるね。私はうなずいた。その時、私の顔に浮かんでいたのは何だっただろうか。悲しみか、怒りか、それとも諦めか。正直に言うと、すべての気持ちが混ぜこぜになっていた。夫婦関係はここ10年くらい冷え切っていたが、父親としてのひろしはまずまず合格点だった。授業参観、運動会、文化祭、学校のイベントには参加してくれていたし、在宅ワークの日には娘ともよく会話をしていい関係を築いていた。だからひろしに対して夫としては何も期待していなかったことが、今回のことで私自身はっきり分かった。浮気相手への怒りも湧かないし、夫の気持ちを取り戻したいとも思わない。私の怒りは倫理的な裏切り行為に対するものだった。そして娘のさやかの気持ちを傷つけたということへの怒りだった。さやかは驚くほど落ち着いていた。しかも冷静な声で私にこう言った。実を言うと私、うすうす気がついていたんだ。お母さんは毎日会社に行っていたから気がついていたかどうかわからないけど、お父さんが在宅ワークの日に私が学校から帰ってくると台所がきれいに片付いてたりするわけ。コップ一つ洗わないあのお父さんが台所の後片付けなんてするわけないよね。私はとうなずきながらさやかの言うことを聞いていた。最初は昼は外で食べてるのかなって思っていたんだ。実際お父さんが家で食べた日は台所がごちゃごちゃだったし、でもある日ね、お母さんが朝ものすごく急いでいて朝食の片付けを中途半端にして出ちゃったことがあって、私が片付けることもできたんだけど、私わざと放っておいたんだ。そうしたらその日帰ってきたら台所が片付いてた。さやかの観察眼の鋭さに私は舌を巻いた。
それでさ、私、お父さんにカマかけて言ったんだ。お父さん、今日も外で食べたんだね。どこに行ってたのって。そしたらさ、お父さん、見るからに慌てちゃってさ、駅前のラーメン屋だよって。自分が外食したんだったら、なおさらお皿洗う必要ないよね。さやかは苦笑いしながら言ったが、すぐ真面目な顔に戻り、その時さ、私確信したんだ。浮気してるなーって。お母さんには黙っててごめん。私は首を横に振りながら、さやかの肩を撫でた。いいの。お母さんも気がついてたよ。さやかのように具体的に言うのは生々しく、気が引けたのでそれ以上は言わなかったが、帰宅した時、女物の香水の匂いが寝室に残っていたことがあった。それも一度でなく何回もそういうことがあった。そしてそれは決まってひろしが在宅ワークをした日だった。私とひろしは香水を使わない。夫の不倫相手はわざと自分の痕跡を残すかのように、そうやって香水の匂いを残したり、ご丁寧に台所の食器を片付けたりしていたのだった。さやかは言った。そうなんだ。お母さんも気づいてたんだね。私たちはしばらく見つめ合った。さやかが聞きたいことが私には分かった。さやか、お母さんは正直離婚したいと思っているの。実はお父さんの浮気については興信所に調査を頼んで、ちゃんと証拠も集めているのよ。だけどあなたの意見も聞きたいわ。あなたはお母さんがお父さんのことを許してあげるべきだと思う？さやかは強く首を振った。思わないよ。お父さんひどいと思う。お父さんは普段からお母さんのこと見下して、まるで家政婦みたいにお母さんを扱っていたよね。口を開けば愚痴、悪口、お説教、たまんないよね。その上浮気でしょ？許せるわけないじゃない。私がお母さんでも絶対に許さない。別れるべきだと思う。さやかにそう言われて、私はほっとした。よかったわ。実は興信所からの報告は今日受け取るはずだったんだけど、台風のせいで延期になったの。その報告を受けて、お父さんの浮気が確定してからあなたと話そうと思っていたのよ。さやかがこの日初めてにっこりと笑った。そっか、そういうことだったんだね。お母さん、ありがとう。私のこともちゃんと考えてくれて。私はさやかに微笑み返した。ついこの間までは幼い子供だと思っていたが、いつの間にか思慮深い大人の女性に成長していた娘のことを私は頼もしく思った。翌朝、ひろしが帰宅したことは慌てて私に電話をかけてきたことで分かった。水江、家が。おはよう、ひろしさん。どうしたの？慌てちゃって。家が焼けてなくなっている。私は思わず吹き出した。何を言っているの？あなた家にいたはずでしょ？昨日ずーっと。夫はそこで初めてしまったと思ったようだ。家が全焼したことは知っているわよ。心配したのよ。私もさやかも。あなたが逃げ遅れたんじゃないかって。ところがあなたは嘘をついてどこか別のところにいたわね。一体どこにいたのかしら？昨日は急な用事ができて外出したんだ。まさかこんなことになっていたとは。ご近所に飛び火しなかったのがせめてもの救いよね。台風で風も出ていたから冷や汗かいたわ。お前、じゃあ昨日 LINE した時はもう火事のことを知ってたんだな。なんですぐに言わなかったんだ。夫は逆ギレして声を荒げた。なんでってこっちはあなたが家にいるものだとばかり思っていたからよ。私のことを責めるのは筋違いだわ。あなたが家にいれば全焼せずに済んだかもしれないのに、そっちこそ
なんで家にいるって嘘をついたのよ。私がそう言うと、夫はうっと言葉に詰まった。私は一気にまくし立てた。家を失った後で悪いけど、あなた、これで家族も失ったわ。今、私、どこにいると思う？興信所よ。あなたの浮気の証拠、たっぷり見せてもらったわ。もう足がついてるのよ。離婚します。慰謝料も払ってもらいますから。なんだと？離婚？そんなこと、俺は認めないぞ。勝手なことを言うな！慌てふためく夫に私はふっと笑って言った。勝手なのはどっちよ。家に女を連れ込んで、私とさやかを裏切っておきながら、よくもそんなことが言えるわね。と私が言うと、夫はなおも上から目線で畳みかけてくる。浮気ぐらいなんだ。男の甲斐性だ。それくらい目をつぶれよ。私は呆れて一瞬言葉を失った。夫は続ける。第一、さやかが悲しむだろ。お前、娘の気持ちも考えない最悪の母親だな。出た。母性本能を利用した責任転嫁。子供のために我慢しろと言えば、どんな母親もそうすると思っているのだ。言っときますが、さやかだってもう子供じゃないのよ。あなたの浮気のことは、あの子だって気がついていたわ。私たちが離婚することは、あの子の望みでもあるの。娘の気持ちを考えていないのは、あなたの方よ。そんなことは、ちゃんとあの子の話を聞いてから言ってちょうだい。今日はもう話すことはないわ。また連絡しますから。夫はまだ電話の向こうで何か怒鳴り散らしていたが、私は電話を切り、電話の電源も切った。興信所の調査で明らかになったのは、目も当てられないほどだらしない夫の不倫の実態だった。相手の女性は同じ会社の後輩で独身。その女とホテルに入っていくところや、女が私たちの自宅に入っていくところが数限りなく写真や動画に撮られていた。関係は2年前から始まっており、奥さんがいるのに先輩悪い人ね。ねえ、いつ奥さんと別れるの？などという相手の声が入った会話もしっかり録音されていたので、相手にも不倫の慰謝料を請求するための証拠が十分集められた。翌日、私はまた夫に連絡を取った。あなた、今どこにいるの？会社だと夫は答えた。どこで寝泊まりしてるのかって意味よ。愛人のところ？正直に言っていいのよ。私だって人間だから、20年連れ添ったあなたがホームレスになるのは忍びないわ。すると、そうだ、と夫は言った。相変わらずわかりやすい。ケチな夫が逃げ込みそうな場所だ。お前たちは今どこにいるんだ？と夫は聞いてきた。私とさやかは私の実家にいるわ。だけど高校までは遠いから、来週からはあなたのお兄さんの家で預かってもらったらどうかと思うの。は？兄貴の？それは困るからやめてくれ。あら、どうして？お兄さんは二つ返事で OK してくれたわよ。もう息子たちも独立してつまらないなって思ってたところだって。よかったら大学だってうちから通ってもいいって言ってくださったわよ。電話の向こうで夫が青くなるのが分かった。義兄は弁護士で曲がったことが大嫌いな人だ。私は娘のことをお願いするときに当然ながら夫の不倫のことも話した。もし離婚の協議が難航すれば、夫が義兄に泣きつくのは目に見えていた。その前に先手を打ったのだった。というわけだから、私たちのことは心配いらないわ。今日電話したのは離婚届のことよ。サインしてほしいの。どこに持って行ったらいいかしら？夫は今度は泣き落とし作戦で来た。なあ、ちゃんと話し合おう。さやかにも会いたいからお前の実家に行くよ。と聞いたことのないような猫なで声で言ってくる。私は身の毛がよだつ思いがした。
さやかに会いたい？言っておきますけど、さやか本人はあなたに会いたくないって言ってるわ。それはそうよね。あの日、たった一人で家が焼け落ちていくところを見ていたあの子の気持ち。家の中に父親がいると思って死ぬほど心配していた気持ち。あなたにはわかる？あの子の気持ちをあなたは踏みにじったのよ。あの子が泣き叫んでいた時、あなたは愛人と一緒にいたのよね。私もさやかも帰ってこないと分かったら、のうのうと朝帰りまでして、どの面下げて娘に会うって言うのよ。私の両親だってどんなにあなたに腹を立てているか。命が惜しかったら私の実家には来ないことだわ。会うのは私一人で十分です。次の日曜10時はどうかしら？私たちは待ち合わせの場所を決めて電話を切った。約束の日はまた修羅場だった。待ち合わせた喫茶店に夫の愛人が乗り込んできたのだ。夫は私に頭を下げて、離婚はしたくない。あの女とは遊びだった。と言ってきた。夫の後を尾行してきた女は、それを聞いて激怒し、夫につかみかかる勢いで私たちの席にやってきた。やっぱり私を騙したのね。奥さんとは別れて私と一緒になるって言ったじゃない。このろくでなしと夫の顔を平手打ちし店を出て行った。周囲の眼差しが突き刺さるような空気の中、夫は顔を真っ赤にして肩をすぼめていたが、私に説得されしぶしぶ離婚届に署名をした。夫はこの一件で愛人のマンションからも追い出され、義兄を頼ったが、義兄の家にいたさやかが面会すら拒否したため、義兄夫婦にも追い返されてしまった。夫は火災保険を当てにしたが、調査の結果、全焼した自宅の火災の原因はタバコの不始末だったということが分かった。あの台風の日、ひろしは愛人を家に呼び入れて寝室で二人でタバコを吸っており、行為の後、火を消し忘れたまま外出したのだ。ベッドや布団の上で吸ったタバコの不始末は重過失といって火災保険の保証の対象にならないそうだ。さらに怒った愛人が不倫のことを夫の上司に告発したため、夫は降格処分となり、日も当たらないような窓際の部署に左遷されたそうだ。それでもクビにならなかっただけマシだ。勤務中に不倫していたのだから。プライドが富士山より高い夫だが、私への慰謝料とさやかの養育費を払うために、隙間風の入るようなボロアパートに住んで、給料だけは払ってくれる会社に下僕のごとくしがみついているようだ。私と娘はというと、私の会社の計らいで社宅に入れることになった。さらに、さやかは今年、大学に合格した。家事、父親の不倫と辛いことが重なったにもかかわらず、娘は志望大学にストレートで合格した。本当に芯の強い、賢い子だと私は鼻が高い。高校の卒業式には義兄夫婦も呼んで一緒に卒業を祝うことになっている。まだまだ人生これからだ。娘と2人助け合いながら生きていこうと思っている。